それでは今回は、カタリスト投資顧問の、アナリストの、桃野さんと一緒に、マネックスアクティビストファンドのエンゲージメントの、まあ、現場というかについて話をしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。では桃野さん、まず簡単に、自己紹介をお願いできますか？はい。私は大学を卒業して電力会社に就職をいたしました。その後、金融業界に、身を転じたんですけれども、金融業界では一貫して日本株式のエンゲージメントファンドでアナリストをしておりました。エンゲージメントファンドは、今まで何年間ぐらい？そうですね、約5年、4年間、エンゲージメントファンドでアナリストをしておりました。これはエンゲージメントファンドの、A 社と、M 社はい、ありがとうございます。ですね。で、この、A 社、M 社、エンゲージメントファンドにおいてどういった仕事をしてきたんでしょうか？アナリストといっても一言言ってもいろいろな仕事の幅があると思うんですけれども。そうですね。通常の、企業分析といったアナリスト業務に加えまして、まず A 社では戦略分析ですとか、IR の支援といったバリューアップ活動を軸としたエンゲージメント活動を行っておりました。で、2社目の M 社では、通常のアナリスト業務に加えまして、バランスシートのマネジメントをどういうふうにしたらいいかという議論ですとか、書簡をお送りしたりですとか、そういったエンゲージメント活動、いわゆるアクティビスト活動を行っておりました。所管をというと、発行体に対して投資家の名前で、こういうことをしなきゃダメだとか、してくださいという、要求というか、そういったこともしてきたと、そういうことですね。そうですね。はい、おっしゃる通りでございます。前回の、新妻氏との会でも説明をしましたけれども、社長の平野がいて、ボトムアップリサーチをし、花澤がマーケットインサイトを持ち込み、それがこうフュージョンした形がエンジンになっていて、で、ここで選んだ会社さんに対してエンゲージメント活動をして、この株式価値の実現をこう推し進めていくと。で、このエンゲージメント部分に私も関わるし、あと非財務情報等の視点、ESG の視点の中から小野塚も関わるし、こういった全体の仕組みがあって、これを支えているのがアナリストの新妻と桃野であって、で、そのボトムアップリサーチの全体のこう、リサーチ業務を、する幅広いわけですけれども、そのリサーチ業務をすると同時に、今話があったように実際のエンゲージメントをする、例えば、会社によっては、M 社においては、書簡を書いて発行体に送るというようなことが、多かったんだと思うんですけど、そういったことをやったりとか、そういうところで全てやっているきたし、これからもやっていくと、そういうことですね。はい。当社、マネックスアクティビストファンドの場合には、おそらくその手紙を、こう、書簡を書くというよりは、実際に私を中心に経営陣と、に直接アクセスして、お話ししていくのを、ある意味、他のファンドとの、差別要因にもしていきたいというふうに考えているので、あんまり、手紙を書くということ、書簡を出すということは、今後はないかなとは思うんですけれども、その書簡、でも、書簡という手段を使うか、実際に会って話すか、いずれにしても、どういう、こう、理由でこういう提案があり、で、これを実現してもらわなきゃ困るんだとか、すべきだと思うんだってことを、こう、文書化するというか、しっかりとこう、コンセプトをちゃんとこう表現しなきゃ、いけないわけですけれども、そういった部分も、桃野さんは、やってきたということなんでしょうか。そうですね。短期的な利益の追求というよりかは、中長期でその企業がどうあるべきかというところを主軸に議論を重ねてきた経験があります。はい。もともと電力会社、すみません、これは桃野さんの紹介のビデオではないんですけれども、もともと電力会社から始まり、そのアクティビストファンド A 社、M 社、
で、今、マネックスアクティビストファンド、カタリス投資顧問ということなんですけれども、なぜにそ、まあ、私から、まあ、今皆さん見ていると、そんなにはっきり分からないかもしれませんけれども、まあ、大変熱い熱血アクティビスト、アナリストでありまして、そういう電力会社からアクティビストファンドっていうのはかなりこう飛躍があるようにも思うんですけれども、これはどうしてそんなアクティビスト業務というものにこうパッションを持つようになったんですか？電力会社を最初選んだ当時というのは、非常にインフラを供給するという意味で非常に責任のある面白い仕事だなと思って就職したんですけれども、勤めていくにつれて旧態依然の大企業を少しでも変えていきたいという思いが地震等があったので非常に強くなってきまして、で、それを行うには中にいるよりも外に出て、投資家という立場で関わっていく方がより自分らしく働けるのではないかなという考えに行き着き、そういう時に A 社とご縁がありまして、アナリストとして身を転じることになりました。なるほど。もう企業を改革するのがなんかこう天職のようなそんな感じですね。はい、今回ですね、マネックスアクティビストファンドは、マネックス証券、マネックスアセットマネジメント、あるいは、グループ外の人とも対談をして、ご案内してるんですけれども、カタリスト投資顧問からは、社長の平野、副社長の、小野塚で、ヘッジファンドの長いポートフォリオマネージャーの花澤で、そして、アナリストの、この桃野と、新妻で、私が、積極的に関与して一緒に、議論をして、エンゲージメント活動、アクティビスト活動をして、運用していくという、形になりますので、どうぞよろしくお願いします。今日は、桃野さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。